ゴマフガモは、カモモクカモカゴマフガモ属に分類される鳥類。本種のみで、ゴマフガモ属を構成する。オーストラリア繁殖期になると主に、ニューサウスウェールズ州や、西オーストラリア州南西部に飛来する。全長48から59センチメートル。翼長オス18.6から25.8センチメートル。メス20.5から23.6センチメートル。 口頭がコブ状に隆起する。全身は黒褐色や肺褐色で白く細かい横縞が入る。口しは大型で色彩は濃灰色。リブがやや高い。孔子全部は網目状の鱗で覆われる。孔子の色彩は灰色。オスは繁殖期になると口し気分が赤みがかる。メスはオスよりも単色。卵の殻は緑白色。 甲子全部の鱗、気管の形状から、系統が古く、原始的な種で原生種では禁煙種がいないと考えられている。ヒナの形態、解剖学的解析から、岩類に禁煙とする説もある。火星や故障、湿原などに生息する。植生は、植物食で、種子、藻類などを食べる。水面を泳ぎながら、採食を行い、潜水はしない。 繁殖形態は卵生。水辺の物陰などに巣を作る。三座には厚く、羽毛を敷き詰める。六から十個の卵を産む。メスのみが放卵、育数を行う。放卵期間は26から28日。干つなどによる生息数の変動が大きいものの、干拓による生息地の破壊、同化多種と誤っての狩猟などにより、生息数は全減していると考えられている。 1980年代における生息数は19000割以下と推定されている。ありがとうございます。